入りしてしまう。圧倒的じゃないか、ワイタツはわら。俺たちのタツル。タツルすごすぎ、わろたんごわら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 。これでもう少しホームランを打てたら、シーズン MVP も夢じゃないな。打点と安打も頑張ってほしい。盗塁は無理やけどわら。使い回さずに、いろんな角度からのタツルを用意するとは、パテレアルな。すごいな4冠やん。しかもどれもぶっちぎり。首位打者って言葉がかっこいいよな。首位だぜ首位。マクドナルド。マクドナルドとコラボ。Y のタツル、トレンドになってくさ。Y のタツルがさすがに身内トレンドだけど、にしても話題にはなってるな。これもう Y のタツルじゃなくて、Y たちのタツルじゃん。マクドナルド公式ポスト000タツの引用さすがに、ホークス野球ファンばかりで草。